まずは頭を外しちゃう。3枚におろしていきますね。まな板の上におろした身を並べておいて、キッチンペーパーでいいです。この向きでいかないと綺麗な皮の網目模様が出ないので、熱しすぎないオイルですね。で尻尾の方からこうかけていきます。皮目だけ当たるようにが金目の油脂。したら素早く氷水にあげます。この鱗ついてたところがこう綺麗に立ってるじゃないですか。わかります？キッチンペーパーで余分な水分を切りましょう。金目ってね、変なところに骨がある。ほら。